夫婦で酒キャンです。さあ届きました。何ですかこれは？焚き火台です。焚き火台。もう何代目でしょう。ということで今回購入したのはバンドックの焚き火台ベルサというやつです。この特徴はですね、こう五徳がいっぱいついてて、で分解できるっていうやつですね。いっぱいあるね。で持ち運びのケースもあるからすごいいいなと思ってて、でもちょっと大きいかなっていうところが不安ではあるんだけど、ちょっと組み立ててみてみましょう。どうしようかなと思うんで。どうないこっちは。これがまさに。受け皿の位置が向きが逆でした。なのでこのなんていうの、引っ掛けがあるのが手前、そうだね。ここに引っ掛ける、こっちだと思う、ここだと思う、はい、一人ではめづらい、映ってるかな。ここのここは最後までしっかり入んないといけないんだね。ダメなんだね。でこの受け皿との間に入れるようにしなきゃいけない。これをこうやって間に受け皿と、そうですね。入れなきゃいけないね。入れる。イメージとしては焚き火をして、強めの火で、ご飯炊いて、ご飯を炊いて、ここでお肉を焼いたりとか、炭、前の炭、ここで3焼きです。で、焼き終わったらこのシュラカップがこのちょっと待って
いうわけで、はいバンドックの焚き火台良さそうだね。収納ケース付きです。それではご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。